ようございます。北原理恵です。今日はですね、私今お仕事で名古屋にちょっとの間長期滞在してるんですけど2日間撮影がお休みだったので実家に帰ってきてまして、で今日は実家からお友達に会いに名古屋に遊びに来たところです。優しいです、ありがとう。というわけで行ってきます。はい、見てください、ここ元銀行だからなんか銀行っぽい、てかもうめっちゃペーパーハウスみたいな。わかる、ペーパーハウス好きな人はぜひ来てください。コンダーハウスです、こちらは。確かにこちらはコンダーハウスです、名古屋のおしゃれです。あ、なっちゃんです。なつみです。なっちゃんは舞台で共演してから仲良くさせていただいて、今名古屋にね、うん、今は、はい、そう、名古屋に住んでるから超久しぶりに再会、久しぶりにピエちゃんと感じて舞台やったのは多分4年半くらい。あ、そうか、そんなもんか。SBD バックね、 SBD バックっていう榎本文子さんと舞台で一緒で、うん、そこで女の子3人だけと、そうそうそうね、そうだからその3人で仲良くなって、うん、ほったらかし温泉行ったりとかして、でこうでまだ続いてて嬉しい映画があって、名古屋 Vlog とか言って名古屋っぽくなってすいません。そっか、名古屋 Vlog だ。そうなの、でもやっぱ名古屋の人は名古屋飯食べないから。そうだね、確かに。説明してください。ちょっと待ってくださいね。ですね、聞いてました。これは、はい、フルーツトマトです。はい、これはなんて言ってたっけ、なんて言ってたんでしょう。なんか三重県で採れたって言ってた。おそ、そこ覚えてんの、すごい。てか PV みたい。本当マジで綺麗だね、後ろの感じのあれが。うん、鉄管飲んじゃ、鉄管飲んじゃ。あ、美味しい。私最近中国茶とても気になっているので、うんうん、今日は中国茶を全種類飲んでやろうと思っております。今日ね、フリードリンクの、はい、プランフリードリンクのプランにさせていただきました。はい、すごい口の中にでも香りがふわっと広がって鼻から抜けて美味しいですか。はい、今日みたいな爽やかな日差しにぴったりの一杯となっています。今日あったかいですもんね。はい、YouTube のトレーニング動画が好きすぎて、うん、それを見ながらずっと、うん、ちなみにどこ鍛えるの。鍛えなくてもいいんじゃん。首と、うん、お尻と、うん、二の腕と背中を全然全部やってる。日替わりでやってます。すごいですね。趣味がいい趣味だね。でも私さ、うん、自分でできればさ、そっちも行かなくていいよ、ね、でもやる必要なさそうじゃん。いやとか、あれだよね、入会はしたよね。気持ちはね、あるよね。気持ちはあるよ、うん、なんかやってる美容。でも今めっちゃやってるかも、うん、結婚式に向けて、うんうん、あやるから、うんうんうん、今月すごい一番お金は。そうなの、楽しいだね。やっぱ皆さん美容は、うん、お金をかけてこそです。確かに確かにね、限界はあります。確かに、まあ、お金をかけてっていうか、うん、プロの手に頼ることが必要というか、うんうん、あとビタミン C と B を最近飲んでる。あ、えらい。サプリみたいなのちゃんと飲んでる。リポ C だったっけ、うんうん、あれめっちゃいいよね。あれめっちゃいい。リポ C おすすめです。マジで美味しくないけど、うん、まずいよね、うん、どうやって飲んでるあれ。もうあれはもう息止めて、うん、チューって吸って、うん、息止めたまま水を飲んで流し込んでる。いや、ほんとそうだよね、うん、なんか水にさ溶かしてさ飲まれる方もいるけどさ、でもそう、もう全部そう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 、私もそうなんだよね。なんかチューってやってさ、もう一瞬で終わらす。わかるわ、めっちゃわかる。一番やってよかった、何、なんかそういう美容系のことで髪になる。ちょっと待ってください、髪のこと、うん、マジで教えてもらっていいですか、うん、今一番の悩み。確かになっちゃんってめっちゃ髪綺麗。私はてか黒いよね、うん、なんか、うん、なっちゃんの髪って漆黒。
二十歳ぐらいに染めて、うん、で24歳ぐらいの時に全部もう戻したんですよ。だから、うん、だから今はもうそう地毛なの。すごい。地毛を綺麗に保とうって思ってさ、うん、もうやっぱあれが良かった。高いさドライヤー、はい、レプロナイザー、そうそうそう、あれがやっぱり良かった。使ってます。あれが一番良かった。そんでさ寝る時にさあ、あれシルク、そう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 、ね、あれやっぱやった方がいいんだ。あれはねおすすめです。前髪変にならない？前髪出しちゃう。あーなるほどね、うん、それ買おうかめっちゃ悩んでるの。え、私がプレゼントするよ。ちょっとね、あのいいところがあるから、おもちゃもらっちゃおう。ちょっとプレゼントさせてください。で、ちょっと試してみて。分かった、試してみる。なんとここで名古屋らしさが、うなぎの春巻きですって。すごいね。おいしい。うなぎの味する？うん。あ、今うなぎ食べて思い出したけど、うん、一回差し入れでひつまぶしも食べました。あ、もうめっちゃ名古屋飯してんじゃん。うん、食べた食べた。ねえ、これ思い出した。へー。でもひつまぶしみたいに味が濃くないから、うん、お上品なうなぎです。お上品なうなぎですか。はい、お上品なうなぎです。ありがとうございます。はい、綺麗ですね、断面図が。もらえました。いただきます。うん。あ、いっぱい。あ、マジでかわいい。あ、おいしい。うなぎだね。だよね、うん、めっちゃうなぎで、うん、おいしい。エビマヨとエビチリです。中華好き？大好き。よかった。じゃあ何しようかなって思っててさ、なんか、うん、りえちゃんは中華好きかなとか勝手に。待って、中華は好きだけど中華好きそうなのはずい。なんでなんで。いただきます。うん、ちょっとエビにたどり着けなかったまだ今衣衣です。うん、きた、うん、で美味しい。エビマヨめっちゃ好き。東方美人だっけ、これは。これ東方美人茶です。東方美人茶です。変えた。東方美人です。東方美人です。エビチリです。よいしょ。エビチリもすごい立派だな。いただきます。なんかチャイナ服とかアジアとか、うん、おおお、え、おいしい。おいしい、うん、高い。紹興酒います。紹興酒います。めっちゃ感じる。へえ、うん、食べて、これエビチリ絶対おいしいよ。食べて食べて絶対好きだよ。うん、え、これはおいしいね。おいしいよね、おいしいよね。すごい紹興酒。マジ紹興酒だよね。酢豚嬉しい。これが食べたくて来ました。このなんか、うん、むせそうな香りのする酢豚。わかる。酸っぱい匂いがする。いただきます。はい、おいしい、うん、かわいい。おいしい。うんって。本当このすべ、こういうすべたが食べたかったんよ。ねえ、すべた食べたかったからこのコース。食べたくて、うん、高い方のコースでしたから。めっちゃ満足。おいしいよね。むせそう。わかるわかる。むせそうだよね。今までいろんな人をこうやって撮って、東京カレンダーみたいって言ってきたけど、ごめんなさい。これが東京カレンダーです。予約してくれたから、電話して、本当？結婚、そう、なっちゃんは結婚した。新婚、本当の新婚なので、はい、2週間前に。ああ、指輪もしてた。おめでとうございます。ありがとうございます。嬉しいね。嬉しい。
った、成功しました、サプライズ。すげえ成功だよ、これはもう本当に。ごちそうさまでした。食べました。食べたね。あったかって思った。暑い。どっち？また6。あ、こっちか。名古屋フラフラ。はい、名古屋フラフラしております。今から私の大好きななっちゃんに紹介してもらった名古屋にしか店舗がないお洋服屋さん行きます。名古屋どうですか？名古屋は、うん、あ、でも安心するやっぱり。ね、さっきも言ってたよね、うん、地方のさ、他の町より全然馴染みがあるから、夜とか一人で歩いても怖くない。ここ覚えてる、前もね、一回来たから。そうだね。このサイダーってところが豚しゃぶが美味しいお店です。じゃあここも集まってるじゃん。なんかここも楽しそう。この道はいいよ、いろいろ。ね、バラエティーに飛んでるね。そうなの。あったー、はい、ヘルクさんです。もう大好き、かわいいんだよ。もうかわいい。はい、じゃあお買い物行きます。隊長、買いました。イエーイ。お買い物しました。お買い物しました。パルコだ、パルコ。そうだよ、パルコだよ。名古屋ど真ん中を歩いている。そうですね。はい、ということで、はい、今回の名古屋 Vlog はここまでです。はい、はい、ありがとう。なっちゃん、本当改めておめでとうございます。ありがとうございました。もう本当感動の感動のサプライズをありがとうございました。というわけで、はい、またねー。またねー。